イベントボックス3つ出てきたよ。開けていくか。俺1個ずつ開けていくんだな。なんか3つもらえるってね、初めての演出だからちょっとね、びっくりしちゃった。さあ、AK12 ね、ちょっとまあ当たればいいけど、まあなかなかな、当たんないからね、これ。前回も最後の方で当たったし。2000円と、お！お、マジか、もう来た、もう来ちゃった。もう AK12 チェリー、もう来ちゃった。うそー。もう、これ引く楽しみがなくなっちゃったね。ボックス引く楽しみなくなっちゃったかな？だってもうないよね。このボックスから出るレアなんてね。ってことで、AK12。初日でね、ゲットしちゃいましたね。早速じゃあ、まあね。AK 好きじゃないんだけど、まあせっかく当てたんでね。一回ぐらいは使っときましょう。ということで、殲滅ストレージでやっていきますか。ああ、でもあれだね。高額照準ついた AK はね、持ってなかったんで、もう嬉しいっちゃ嬉しいんだけどね。やっぱね、レアはね、当てるだけで楽しいからね、別に使わなくてもいいんですよ、レアは。使わなくてもひどくソエイムしてしまった。まあね、レア当てるとね、それだけで強くなった気がするんでね。別に当てた武器使わなくてもね、そのテンションで自分の好きな銃使って買っていけばいいんですよ。ああ、確かヘッドはね、一発なんでね、なんか一回か動画に上げたこともあったと思うけど、確かヘッドが一発なんで、なるべく頭を狙っていきたい。奥の、ああ、でもこれ、遠くにいる敵でもな、どっちで倒せるってのが強みなんですかね。ただ、これフルバーストすると、フルオーとかフルオート射撃するとばらけちゃってね。まあ、ハンドガンだと思って使えばいいですかね。30発出るハンドガン。ってな感じで単発、基本単発打ちで、なんかまあ、それなりに連射したければ、ね、連打しろよっていう話ですね。ということで、ハンドガンとして使っていきたいと思います。もっと、びっくりした。見えね、見えね、見えね。いいね。このリロードするときにね、花びらが散るっていうエフェクトがね、まあ新しいですね。おっと、全然当たらない。動きながら歩くとダメか。止まってしゃがまないとダメか。でも、あんまそういうね、立ち回りは普段しないんでね、なかなか難しいものがある。で、なんかこれ結構味方が強いから勝ってんのかな？結構ラインが上がってますね。でね、このマップ何回かやったけど、やっぱりね、上取るのが強いっすね。奥の上の方、機体が。よし、ちょっと上の方行ってみますか。まず、敵がいないのを確認して、お、いるね、頭が出てる。当たらないんで上乗っちゃいましょう。おっと、なんか引っかかってる。ここからね、頭打っていくのがいいっすね。よいしょ、頭打って、ヘッドショット、ダブルヘッドショット、もう一人ヘッドショットならず、奥のやつも打つけど、頭はね、なかなかやっぱ頭狙うって難しいよね。お、いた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 、ヘッド狙ってく。で、手前にね、いる敵が見えてる。おっと、ここだ、この上結構危ねえな。いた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 。よし、頭狙って、奥の敵に倒されてしまった。いやー、ほんとハンドガンだよな、これ。使い方が。セミオートでね。セミオート専門銃みたいな。当たんね。全然当たんね。ちょっとね、やっぱこの武器は慣れてないんでね。全然、全く使いこなせてないですね。これでね、もうどんどんヘッド抜いてくる人はすごいよね。こんな感じで撃ってんのかな。パンパンパンって。あ、上。ああ、うわ、見てるし。しゃがんで見てるよ。さて、どうしよう。まあまあ、パンパン打ちながら近づいていきますかね。抜いていく。え、あいつも、ああ、ダメか。やっぱね、どうだ、この打ち方で合ってんのかな？なんか、結構間隔空いちゃうから、一発外したらちょっと死が見えるんだけど。よーし。
奥にいる。当たらない。奥にいるが当たらない。当たってるけど死なない。おーし、ヘッド来たー。つうことでね、まあ威力も強いし、最強銃なんだろうけど、まあ、今回だけだね、使うのは。ということで AK-12 チェリーでした。